個なのが別の個体の熱に対して結露してるのはなんか言ったんですけど、向こうの向こうの方でこの正面のがそうなんですけど、ちょっと階段降りて。足をこう伸ばしてこう自分でやってたりどうこうしてるんですけど、近くに来ても誰もやりに来ませんから。認められてはいるけど、山あるとクエストパークはちょっとなんかついた見て。実際子供だとどうこうこれ別の中で別の個体をこの群れの中にいるっていうのは認めてもらえて、群れの仲間だというのを認められてるんですよ。そこに登ってるやついるじゃん。じゃあ、そこから先の方がもっと低くなってて、ちょっとなんか違うかな。全然他の個体とご挨拶しませんからね。認められてはいるけど、存在が認められているけど、敬われてないかっていう感じ。でもだいぶ猫なども落ち着いてきたので、喧嘩だとかどうこうしてる個体とかがいると、ちゃんと仲裁しにくいんです。去年本当に初め4月だとかどうこうだとかの初めの頃なんですけど、喧嘩が他にあるともうすごく飛び出してきて、どっちが悪いんだ、どっちが何か問題があるのかとかどうこうだとかって全く見ずにバーッと行って目についたやつを追いかけ回してましたね。たまに被害者っぽい猿を追いかけてると思う。そいつがなんかやらずに「いやー何すんだお前」って言ってるところに突っ込んできて「私やられた方なのに」みたいな感じで逃げてて。だったんですけど、最近はギャーってなんかやってても一回確認してるのね。バーッと行くんじゃなくて、むくっと起き上がったと思ったらのそのそのそっといて、他のところでちょっと離れたところでちょこんと座ってかなんかにじーっとしばらく見ていて、あいつがおかしいなと思ったらパーンと行くんですよ。やりすぎだあいつだみたいなのになると、そいつをロックオンして置いてます。基本的にそこまで大きなトラブルっていうのは、今回群れ戻しで人工保育だった子を自動ほど入れたんですけど、それもあるのか、入れた子を基本的に怪我もせず、なんかそのままスーッと溶け込むことができる。大きなトラブルもなく、普通にそのまま何の問題もないし、多少はなんか追いかけ回されて怪我したかなっていうものは多少はあったけど、まあ、すり湿気とちょっとした内身みたいな感じで、大量湿気みたいな感じで怪我するっていうのはないです。縫合しないと、捕まえないとみたいな怪我をすることはなかった。最近日本からもなんか悪者扱いがすごいので、そうですね。害獣どうこうです。いや確かに畑荒らしてるし、害獣は害獣なんだろうけど、もともとは野山を切り開きすぎたし、基本的にまあこれは全員が全員そうじゃないですけど、山だとかどうこういった人たちが、まあ、中にマナーの悪い人にゴミをしに来たって、でそのゴミを覚えてて、これ残り物であって食べたけどこれ美味しかった、あれ同じもの持ってるっていうので覚えちゃって、それを奪いに行った。あとは下の方に人を追いかけて、人が持ってきたのに美味しいものがあってちょっと下行ってみるかみたいな感じで行って、で近くのところに家に侵入して、同じものが食べてしまったり、なんか別で美味しそうなものが食べてしまったみたいな形で、まあ、人里近くに降りてきやすいような状況にしちゃったというふうに思ってます。本当に悪者だけじゃないんだよっていうので人のそばで生活してきた動物だからね、その子たちもっていう、日本人には馴染み深いんだよっていう見てて可愛い、飽きない。まあ中には危険な子もいますし、この時期は危険ですので、この時期は子供が生まれるシーズンの出産時期なんです。5月、7月だとかそのあたりまでは基本的にはまあ出産シーズンなんです。他の動物も大丈夫そうです。まあもうだというのもいますし、ずれる子もいますし、まあトラ
ラブルが起こりやすいのはこの時期日本ザルでトラブルが起こりやすいというのはありますし、あとは10月11月ぐらいだと発情期が来るので、その時期日本ザルはトラブルが起きます。興奮してますんで、ちょっとしたことで気が荒くなってガッと人を襲うっていう形もありえますし、この時期だと小猿がいるからキャーかわいいって近くに行くと親が近くにいて「お前何すんねん!」って飛びかかってくることがキャーとかっていう甲高い声っていうのは基本的に威嚇の声だったりしますんで、それから何か子供がされるって言って守るために飛びかかってくることもあるんです。日本ザル可愛いですけど指の一本に